あら、やっと戻ってきたの？あんまりうろちょろしちゃダメよ。いい子にしてないとリンゴあげないからね。冗談よ。さっきから何話してるの？ああ、これね。はい、どうぞ。私が一人が好きかどうか？何？なんでそんなこと聞くの？あ、もしかして団長、私に興味があるのかしら？これ、あげるわ。あら団長、また会ったわね。団長のことだから、きっとこの間私に聞きそびれたことを尋ねに来たんでしょ。別に何にもないわよ。団長が心配するようなことなんてない。大丈夫よ。やっぱりダメね。団長が相手だと。いつもはもっと嘘はうまいはずなのに。でも昔は嘘をつくのが苦手だったのよ。それに簡単な嘘も見抜けなかった。周りからバカにされるくらいにね。両親はそんな私をよく心配してたわ。いつか人に騙されてひどい目に遭うんじゃないかって、たまには嘘を言い返してみたらなんてアドバイスをもらうくらいだったんだから。私はね、団長、火事で家族を失っているのよ。
私が目覚めた時にはもう家の中は火の海だった。母に抱きかかえられながら怖くて震えてたわ。あの時母は何としても私を助けようとしてくれたんでしょうね。降ってきた瓦礫から私をかばってくれたの。最後の時母は私にこう言ったわ。あなたは素直すぎて心配だけど強く生きなさいと。天涯孤独になった私を周りの人たちはとても心配してくれた。だけど私はそんな人たちに笑って言うことに決めたのよ。大丈夫よってね。そういうこと。それにこの間みたいにちょっとしたことでボロが出ちゃうこともあるしね。できれば周りに嫌な思いはさせたくないわ。あの妙な笑い方をする子にも嫌な思いさせちゃったかもね。さて、長々とつまらない話を聞かせてしまったわ。ごめんなさいね。団長、もしかして意地になってるのかしら。私を一人にしたくないって気持ちはありがたいけど、やっぱり同情されたり周りに心配かけたくはないのよ。だからだ、団長、ありがとう。そんなことを言ってくれるのは団長だけね。そんな素敵な人に巡り会えただけで私はもう満足だから。フラワーナイトを甘く。どうかしら。でもきっと迷惑をかけたり嫌な思いをさせることになるわ。現にこの間も。あなた、この間の？もしかしてこの間からずっと探してたの？待って。団長の言う通りなのかも。
もっと他のフラワーナイトを信じてみたり、頼ったりしてもいいのかもね。よかったら一緒に食べない？